タバス。これめっちゃ美味しそう。これやな。かける。でもみかん蜂蜜入り買いたいな。美味しそうですね。うん。これ1個買う。何を買ったんや。みかんが入ってそうな蜂蜜。あ、これを買ってあっちで焼けるってことか。なるほど。広い。あ、結構風吹いてて気持ちくない？もっと暑いかなと思ったけど。綺麗。すごい風吹いてるな。うん。これ青さ。そう、ありがとうございます。こっちも一応まあ3週間程度はこっちも40日くらい持つから。あれ3週間持つんですかね。もちろん、あそんなん今日明日で食べる商品違うから。あ本当普通に持って帰るよ。そうなんや普通に持って帰れるよ。で、持って帰るの全部これが入れて包むから。もし今買うんやったら別に買ってもうて置いとくことはでね、冷蔵庫うちあるから置いとくことはできるし。どっちも買わへんよ。どれが気になる？私いつもホタテ明太美味しかった。美味しかったな。これかけてください。置いときます。ありがとうございます。あ、うん。これ袋もパンやな、花火とか。花火の前に多分。前ぐらいね。はい。オッケーすみません。いらっしゃいますか？あ、わかりました。お疲れ様です。ホタテフライだってタルタルソース発見つけたな。見つけたな。必要な。めっちゃかけ。何の味かわからない。もう真面目に合わせてやる。ありがとう。これはお塩ですかね。梅塩、抹茶塩。じゃあ梅で。こんな食べれる？もっと？もう一杯。いただきます。じゃあホタテフライから。大きいね、ぶつ切り。
辛みが前面に来て美味しさがだいぶ遅れてやってきたから。やってきた。ハンバーグ絶妙やな。梅ジュースは？いいですか？梅ジュース飲む？では、じゃあ濁りから。めっちゃ美味しい。あ、もうこれ絶対入ってる。では桃。いや美味しい。ちょっと梅ジュースちょうだい。これちょっと待って。本日さばきますマグロ、和歌山串本港でいただきました。ご自分で約50キロございます。黒マグロ、また本マグロと呼ばれる種類のマグロになります。また、和歌山はこういった生のマグロの水揚げ量が日本一と言われておりまして、多い時代に1000本以上生のマグロが売られると言われております。この尻尾の方から切っていきます。これなぜこの尻尾を切るのかと言いますと、マグロはこの尻尾を切った断面、脂が乗り付けの断面からね、まずはことができるんですね。はい、じゃあ続いてさばいていきますのがヒレの部分、カマのさばいていきます。1本のマグロから2枚しか取れない貴重なものになります。はい、こちらカマの部分。はい、こちら頭、カマの部分。ステージ5で、よいしょ。はい、こちら手がかかります。さあ、これ今からね、この骨の方を外していきますと、背腹、4つの部分を最後真ん中こちらに折りまして、3本部位に分かれるということで、今回この人は完成になります。ということでね、これを見ましょうね、マグロを解体します。どうもありがとうございました。ダウンです。なぜダウンしてるかというと、食べ過ぎです。
黒のいい匂いしてる。もよ。じゃあ。みかんとバニラのミックスやってどう？みかんみかんめっちゃうなずいてる。バニラ邪魔かもしれない。マジでみかんだけでよかったら。バニラいるよいるよ。美味しい。美味しい。これは何？みかん鶏の親子丼。すごい具だくさん。卵たっぷりね。さっぱり。そうですよ。これは梅干しあ、梅干しあ、梅干し終わったらもっと美味しいと思う。めっちゃ美味しいです。焼き卵。うなぎが結構分厚いな。Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young.